第2部 USJ 窃盗事件。次の日は起きたら後頭部がズキズキ痛んだ。休みでよかった。ベッドでぼーっとそんなことを考えていた。昨日自分で応急処置したガーゼが剥がれている。やっぱり後頭部の治療は自力では難しい。しかし病院に行くほどでもなさそうだ。それに病院嫌いだし。午前中はボケーっと TV を見て過ごした。そして考えていた。花のことをどうするか、慰謝料を請求するか、答えはすでに出ていた。もうええか、である。電話に出るかな。俺は花に電話をかけることを考えた。もう慰謝料もいらない。この件は忘れてもよい。そのことを伝えようとしたのだ。夕方花の携帯に電話をしてみた。おそらく出ないだろう。そんなことを思っていた。それならそれでよい。それで終わりにしよう。電話のコール音を聞く。1回2回3回。やっぱり出ないか。そう考えていた矢先。はい。昨日のガキの声だ。昨日鉄パイプで頭割られた男やけど、なんか情けない自己紹介だと思いつつ話しかけた。うん。花は小さい声で答える。もうお前から慰謝料も請求せんし、安心してくれ。花は無言だ。それと学校なんてところは行かんでええと思う。でも行ったら思い出はできる。年取ってからなかなかええもんやで。相談もされてないのに暴走する俺。なんでそんなことを話したのだろう。おっさんになった証拠だ。すると花は意外に素直に、ありがとう、考えてみると返事したのだ。それだけ言いたかっただけ。ほんじゃ。そう言って電話を切った。この時はこの件が全て終わり、花のこともいずれ忘れると思っていた。事実その後は忘れていった。傷の手当てをするどに思い出す程度だった。傷が癒え手当ての必要がなくなると同時に花のことは完全に忘れた。しかし1ヶ月後、なんと突然花から電話がかかってきたのだ。花たそ可愛いよ、花たそ。花の番号は残していた。というか消すのが面倒で残っていたのだ。日曜日に洗い物をしていたらら着信音が鳴る。着信番号を見ると花と表示されていた。花、はてと一瞬思い出せずにいた。それくらい花のことは忘れていたのだ。花、花、あいつか。思わず手が後頭部をさする。もう痛みも傷も完全に消えてた。しかしあの花が何の用事だろう。恐る恐る電話に出てみる。もしもし。花やけど覚えてない。この声は間違いなくあの時のガキ。いや覚えてるで。うん。沈黙。俺は聞いてみた。どうしたん、なんで電話かけてきたのや。うん。花は少し緊張している様子。傷はどんな調子。意外な言葉が飛んできた。少し驚く。ああ完璧に治ったわ。なんや心配してたんか。うん。俺は正直少し可愛いなと思った。兄貴二人しか兄弟にいない俺は、妹がいたらきっとこんな感じなのだろうと思っていた。その矢先、突然花が聞いてきた。お前名前なんて言うの。絶句した。中学生が29歳に対してお前、その前に加害者が被害者に対してお前、俺は1って言う。あのな、あんまりお前って言葉はやめといた方がいいぞ。俺一応年上やしな。なるべく諭す感じで言ってみた。最近の中学生はこんなこともわからないほどアホなのか。ごめん。花は意外と素直に謝る。これが俺に強盗傷害をしたガキとは思えない。そんで今日はなんで電話してきたんや。それが一番知りたいところだ。ワッフォー、寺ワッフォー。花はもじもじしながら話し出す。うん、な、1って USJ って行ったことある。1、呼び捨てか。それはもはや言うまい。しかし USJ、 なんで USJ。 俺は答える。 USJ は3回くらい行ったことあんで。花は言う。あんな、うち USJ 行ったことないね。なあ、1は。これはもしかして俺を USJ に誘っているのか。1ヶ月前に鉄パイプで頭をかち割り、さらに盗みを働こうと考えた相手を誘っているのか。俺は聞いてみた。なんや花、もしかしてお前 USJ に行きたいんか。この時初めて花の明るい声を聞いた。可愛いと思った。子供としてね。
このロリコンめ。もしかしてやで、もしかしてやけど、俺を誘ってんの。花は少し間を置いて答えた。お詫びしたいし、だから USJ。 後頭部オーダのお詫びが USJ。 まあ中学生なんてそんなもんか。そう考えていた。俺は言った。んじゃ一緒に行こうか、USJ。 花はこれ以上にないと言った嬉しそうな声で。と答えた。約束は2週間後の日曜日にした。だが、お前の金でな。その日俺は財布に金がなかったので近所のコンビニで現金を下ろした。5万円。花は俺に対するお詫びと言ったが、まさか中学生に出してもらう。わけにはいかない。USJ の最寄り駅で昼12時に待ち合わせ。本当に来るのか、少し不安だった。改札を出ると花はいた。正直顔は忘れかけていたが、そこにいたのは間違いなく1ヶ月半前に俺を襲撃した女だった。しかし雰囲気は全然違っていた。着てる服装はまさに厨房の女の子。ドルガバのシャツにスパッツ、ラインストーンが入った靴。子供だった。一緒に歩くのが少し恥ずかしかった。でもその子供っぽい服装に安心したのも事実だ。普通の子なんだ。そしてこういう格好していれば普通に中学生として十分可愛い。俺は声をかけた。久しぶりやな。花は少し気まずいのか恥ずかしいのか目を合わせずに、うん、と答えた。俺は飯食った、と聞いてみた。花は食べてへん、と答えた。飯食べようか。しかし花は早く USJ 入りたい、遊んでから食べような、な、とせかしてきた。本当に妹ができたみたいで可愛かった。 OK、 んじゃ行こうか。そう言って入場ゲートに歩いて行った。妹、入場券は当然俺が買った。本来なら花が俺に対するお詫びのはずだったが、中学生だしよい。花はありがとう、めっちゃドキドキすんだ、ジュラシックパーク行こな、などとはしゃいでいる。なんかそれでいいような気がした。久しぶりの USJ は客が少なかった。昔来た時はもっと活気があったような気がしたが、 E.T. バックトゥザフューチャー、バックドラフト、そして花待望のジュラシックパーク、ジョーズ、すべて花はリアルタイムで見ていないんだろうなと考えながら、俺ははしゃぐ花を眺めていた。この USJ で初めて花の字を教えてもらった。花という名前は気の強い彼女にぴったりの名前だと思った。花はまるで子供のように喜んだ。見ているこっちまでなんだか幸せになる。なんかわからない、角みたいなのが生えたカチューシャを欲しそうにしていた。買ってあげると喜んでつけていた。ウッディ・ウッドペッカーの着ぐるみを発見すると走っていき、嬉しそうに抱きついていた。やっぱりまだ子供なんだな。しかしそんな可愛い女ではなかったのだ。花は1ヶ月半前俺を鉄パイプで殴打し強盗を企てた本性は今静かに眠っているだけだった。こちん、アイスを買ってあげ、お土産を買ってあげ、結局お詫びどころか俺が全部おごってあげたこの日、それはそれで全然良かったのだ。その度に花は喜び、ありがとう、めっちゃ嬉しいわ、と笑顔を輝かせていた。最後にレストランでご飯を食べ別れの時が来た。駅の改札、花に切符を買ってあげ見送る。しかし俺はこの時ほんの小さな違和感を感じていた。券売機での違和感。花はいつまでも笑顔でありがとうな、と手を振っている。俺も手を振る。楽しかったな。この日一日の正直な感想だ。もう二度と花と会うこともないだろう。最初はとんでもないガキだと思っていたけど、素直で可愛いやつだった。きっと家庭不和が原因で寂しかったのかな。いつか幸せになれるといいな。帰りの電車に揺られながらそんなことを思っていた。しかしそんな俺の思いは花にことごとく打ち砕かれる。帰宅後、どう考えても財布の残金が少ない。花と遊んだ金は2万5000円程度。どんなに多く見積もっても3万。それが残金5000円。どういうことだ。しばらく考える。答えは一つしかなかった。花に抜かれたのだ。中学生と一日遊べるんだぞ。45K は安いだろ。花、恐ろしい子。なぜだ。そしていつだ。考えを張り巡らせる。レストラン。俺がトイレに立った時か。俺は通常トートバッグに財布を入れている。そのバッグは
席に置きっぱなしだった。愕然とした。金の問題というより今日の花との楽しかった1日を思い出すと悲しくなる。花の笑顔を思い出すと裏切られた切なさが湧いてくる。しかもなぜこんなにすぐにバレる窃盗を。どう考えても花の思考は理解できなかった。もうどうでもいいやという思いと、なぜこんなことをしたのかという思いが交錯する。電話して確認するか、いやもうつながりは断った方がいい。あの女は本物の犯罪者なんだ。双方の思いが存在した。一度だけ電話してみよう。きっと出ないだろう。今さっき金を盗んだ男の電話に出るわけがない。常識的に考えて着信拒否だろう。それでいい、それがいい。出なければ出ないで全て終わりにしよう。そして万一出た場合追求してみよう。電話をかける手が震える。異常に喉が渇く。俺はビールを一缶開けてから電話した。緊張する。コール音が鳴る。意外なことに着信拒否はしていない模様。しかしコール音が鳴るばかり、花は電話に出ない。終わったな。裏切られて。俺は電話を切った。俺はぼーっとベッドに寝て天井を見ていた。終わったと思ったがさすがに切なかった。頭を割られ、挙句に財布の金を盗まれた。最悪だな。俺は少し笑えてきた。目をつぶってもうこのまま寝てしまいたい。そう思った時、携帯の着信音が鳴った。相手は、そう、なんと花だった。驚きながらも恐る恐る電話に出る。もしもし。やばい、声がかすれてる。緊張していた。そんな俺の思いとは裏腹に電話をかけてきた。花の声は意外なものだった。ほんでほんで。やっほー、さっき電話くれたやろ。ごめんな、お風呂入ってたわ。ほら。え、何このテンション。俺は驚いた。電話が来ただけでも相当驚いたが、花は悪びれている様子がみじんもない。俺は絶句した。今日めっちゃ楽しかったな。意外にバックドラフトが良かったな。お土産に買ってもらったチョコ食べたで。めっちゃ美味しいで。ほら。で、なんで、なんでそんなことが言えるの。本当に理解ができなかった。花ったら可愛いな。もしかして俺の勘違い。財布には5万も入ってなかった。しかし俺は財布に入っていた ATM の利用明細を見た。確かに5万引き出されている。そしてそんなに使っていない。そんな困惑する俺を尻目に、ハイテンションの花は、また連れて行ってな。今度は朝から行こうな。ほら。聞かなければ、確認しなければ。でもどうやって切り出せばいいんだろう。あまりに黙っている俺を不審に思ったのか、花は聞いてきた。どうしたん？元気ないよ。あるわけないやろ。しかし聞かないわけにはいかない。金の問題じゃなく、本当に盗みを犯してこの態度なら、この女は異常だ。根元が腐っている。俺は花の真意が知りたかった。あのな、花、気を悪くせんと聞いてな。どうしたの？花はうろたえる様子が全くない。帰ってきて財布の中身確認したんよ。そしたらな、使ってもないはずの金がなくなってんねん。花が急に黙り込む。花が盗んだんと。ちゃうよな。俺は勢いに任せ確信をついた。違うと言ってくれ。俺は甘いかもしれないが、そう心の中で願っていた。今日の無邪気な花の笑顔を思い出すと、花を信じたくなってしまったのだ。黙り込む花。違うかったら俺謝る。だから本当のことを教えてほしいねん。すると花がおずおずと話し出す。うちお金取った。沈黙。変なとこが正直だな、花。2回目か。この女にやられるのは、俺は本当に甘い。大甘いだ。公園で貸し得てくれたハンカチも、今日も無邪気な顔も、全部嘘か。最近のガキなんてこんなもんか。人に詫びる気持ちどころか、許した人間に対してこんな仕打ちをするのか。もういい。これ以上このガキに関わるのはごめんだ。俺は切り出した。そうか、その金はやる。もういいわ。ほんじゃ。花は消えそうな声で言った。ごめん。来たい。俺は言った。いや、もうええねん。マジでお前と関わりたくなくなってん。花は黙り込む。ほんじゃ、電話切るわ。その時。
花が突然大きな声で、待って、いち待って、切らんとって。なんでや。花の思考回路がわからない。被害者の俺が集結させようとしているのに、加害者の花がそれを阻止する。花は言った。お金返したねん、ほんまにごめん。俺は返す刀で、いらん、やる。すると花は電話口ですすり泣き出した。理解不能。なぜそんなにあっさり返すのなら最初から盗まなければよいのだ。花一つ聞いてええか。ぐぐ、ぐすぐす、うん。盗んだ金で何が欲しかったん。ぐぐ、DS。アングリ、ゲーム機かよ。花は言います。明日の夜9時、ぐす、あの公園で待っとく、ぐす。お金返したねん。まだ使い込んでないんか。うん、ぐす。約束はできん。行く約束はせん。待って、ぐするから。電話を切りました。場の涙は嘘泣きなのかマジ泣きなのか、俺にはわからなかった。そして DS をプレゼントする。1であった。これはもうお仕置きですよね。会社では仕事が手につかなかった。行くべきか行かざるべきか、金の問題でない。正直言うと情けないことに、昨日の涙は嘘泣きに思えなかった。さらに USJ での笑顔も、しかしだ、俺の今まで生きてきた良識ではその相手から金を盗むなんて考えられない。しかもバレバレの方法で。夕方には決意が固まっていた。もう一回会おう。どんな考えを持ち、どんな思いを持って生きている人間なのか。子供といっても14歳、情もあれば多少の人生観もあるはず。それを確かめてみたい。俺はその日無理やり残業し、時間を潰し、夜9時花の待つ公園に行った。俺も年下に遊戯王カード半分くらい盗まれたからわかるぜ。自分の欲に従順なんだよな。俺もそうだった。公園に到着すると花はこの間のベンチにポツンと座っていた。下を向いて寂しそうな姿だった。この辺は特別治安が良いわけではない。女の子一人はやばかったなぁなどと考えていた。事実俺も襲撃された。この目の前の花に、俺は近づいて声をかけた。お待たせ。顔を上げた花、それは意外にも涙でぐちゃぐちゃに泣き晴らした顔だった。俺は花の横に座った。結構長い沈黙。すると花が突然、ごめんなさと言って、くしゃくしゃになった1万円札と数枚の千円札を差し出してきた。その手は震えていた。ぐしゃぐしゃのお札、うぐ。俺はその札束を受け取った。そして聞いた。 DS が欲しかったんやろ。両親に頼むことはできひんかったんか。花は無言で首を横に振るだけ。あんな花、お前こんなことを繰り返してたら誰からも信用なくなるで。それはわかるか。コクンとうなずく花。俺はさらに突っ込んで聞いた。 DS が欲しいってだけじゃないやろ。花が金盗んだ理由、俺にはどうしてもわからなかった。あんなに楽しかった後に、その時間を共有した相手から金を盗む心理が、そしてその後の電話で平気で笑っていたことが、うちなあ。花が話し出す。うちなんでかわからへんねん。なんでか盗んでしもてん。一回目に俺を殴った時もか。花は答えた。しゃあ、あの時はお金が欲しかったねん。でも今回は自分でわからへんねん。そして花は、ごめんごめんとつぶやきながらまた泣き出した。使ってなくね。なんだ、使ってなかったのか。盗めばまた連絡取れるからとか、そういう歪んだあれか。これはもしかして心の病というやつか。しかし無意識に人の金を盗む心の病なんてあるのか。俺の周りにはいなかったのでわからなかった。でも、もしそうなら原因がどこかにあるはず。俺は聞いてみた。花は最近学校行ってんのか。無言で首を横に振る。んじゃ友達はおるんか。これも無言で首を横に振る。寂しいのか、かまってほしいのか。金を盗むことによって俺は質問を続けた。お父さんはどんな人なん。花の、すると消え入りそうな声で答える。お父さんは
そうか、お母さんは、お母さんが働いてんか。首を横に振る花。そしておかんは、あるちゅうや、きちがいなっとる。マジでか、嘘じゃないだろうな。どうやって生活してんだ、この家は。これまた複雑な。そうか、俺は息を吸い込んだ。この時俺はまたしても大雨だった。花の境遇を聞いて同情してしまったのだ。花は兄弟折れへんのか。兄弟がまともならまだ救いがある、そう思った俺だったが、ここで想像を絶する答えが返ってきた。弟がおるけど、チャンソリでラリって頭いかれとる。弟ということは当然花より年下、小学生かもしれん。それがラリって頭がいかれてる。これが本当に事実なら俺の想像をはるかに超えた過程だ。しかしよく考えてみると、そんなもんかもな。俺には想像を超えた世界であってもそういう世界は存在している。決して珍しいことじゃない。そんなことを考えていた。俺は花にかける言葉が見つからなかった。一言だけ。大人になって自立したら、それなりの自由を手に入れることができる。あと4年だけ頑張れ。そう伝えた。花はまた泣き出した。しかし俺にはどうしてやることもできひん。帰ろか。花にそう言った瞬間、花から信じられない言葉が出た。今がパンツを脱ぐタイミング。花、抱いて HOLDONME。古い www.www.www。アンナー、1。どうした？アンナー。なぜかもじもじしている花。どうしたんや、言うてみて。そう言いながらハンカチで涙を拭く花。ハンカチはいつもきちんと持ち歩いてるのね。一はな、彼女とかるん。そう言って顔を上げた花。その顔はぐしゃぐしゃに泣き晴らした顔だが、とても可愛い表情をしていた。ドキン。気持ち悪いが本当にそんな感じがした。ドキン、ドキン、ゴチン、ドキン。少し動揺した。いや、かなり。俺は、いや、今俺えんよ。花の表情が一瞬明るくなったような気がした。ほんまに？次の言葉を待つ俺。当然そういう展開になるだろうな。どうしよう。あんな、花な、来る。一のな、彼女になりたいねん。懇願するような目。一言で言うと可愛い。子供と大人の女が入り混じった魅力だ。俺は返答ができない。そして花を止めた次の日、一が仕事から帰ると、家財道具がすべてなくなっていた。俺は29歳やで。意味不明だがこれが根本だろう。俺が厨房なら2つ返事で OK だ。下を向く花。それはあかんってこと。というか世間的に見てもやばいと思うし。世間とか関係ないやん。そうか、花は厨房か。確かに世間体なんて気にする年齢じゃない。俺は聞いた。花は15も離れた俺と付き合って何がしたいの。話題も合わんで。花はポツリと言う。うちな、一の彼女になったらちゃんとできると思うね。学校も行ってもう悪いことせんようにできると思うね。これは心を揺さぶってきた。どっちにしても18歳未満との性行為は犯罪ですよ。ほんまに学校とか行けるの？やばい、流される。この時の俺は花に恋愛感情はなかった。当たり前である。鉄パイプで殴られた上、つい先日は遊びに行った先で財布から金を盗まれたのだ。信用度も限りなく霊に近い。そして何よりこの家庭環境にして盗難癖、ロリコンに対する世間の目、確実な爆弾だ。花はしかし流された感情はなかなか返ってこない。その時古典と顔を俺の肩に倒してきた。可愛い、そう感じざる行為だ。だたそれは親戚の子供の可愛さに近い。もう14歳だけど、でも俺の肩に顔を傾ける花から感じたのは、花は14歳ですでに疲れきってんやな、そんな感情だった。産業、ごちん、ドキン、コテン。花、俺は決心した。付き合ってみる。俺おっさんやけど。花は肩に頭を乗せたまま俺の顔を覗き込んできた。かなりの至近距離。ほんまに？瞬きをする表情が可愛い。それにすでに女の匂いもする。
うん、ほんまに。俺はそう答えた。はっきり言って同情だった。偽善的行為でもある。俺が彼氏になることで一人の女の子が更生する。大甘な偽善だった。しかしそれが分かっていても、この時は気持ちがそっちに傾いてしまったのだ。花はありがとう、一と言って目を閉じた。しかし花はこの後、俺の人生を狂わす爆弾と化す。とりあえず2部は終わりました。中半食いたいんだけどいいかな。一って今は何歳なの？31だよ。ちょいと吉野家牛でも食ってきますのし。サクッと食ってこい、マッハでな。260、マッハに見えた。第3部、いざ花亭へ。アルチュー母との対面。さて、今回の話はいかがでしたか？次の話もゆっくりしていってね。最後にお待ちかね、じゃんけんのコーナーです。せーの、最初はグー、じゃんけんポン。ウフフフフフ。グッドボタン、チャンネル登録、ベルマーク、コメント、どれか一つでも嬉しいです。じゃあ次のスレでお会いしましょう。さいなら、さいなら、さいなら。